皆さんこんにちは、渡辺裕之です。今回は、ゴンパチヒーローシリーズ、ヒーロー戦記プロジェクトオリンパスの続きをプレイしていきたいと思います。ウルトラセブン、ダンのフェーズに入っています。ツバイ市にやってきたんですが、その市長がなんかちょっと怪しげな人間だったということで、市長と会話した後はご覧の通り、街の中なんですが、エンカウントが発生するという状態です。でしばらく街を探索しつつですね、この市長の悪だくみを暴いていきたいと思います。1階まで降りてきたんですが、なんか怪しげな2人組がいます。話しかけてみましょう。このビルを逃げ出しても無駄だ。街全体が我々の支配下にある。なるほど。この2人を倒しても、なお、エンカウントは続きそうですね。なので、ここはテクニカルポイントを温存して、普通に戦っていきます。ケンタ、うわ、来んな、このポンコースということで、かなり街を徘徊したんですけども、今、ホテルに戻っていきました。ホテルに、このケンタなる子供がいますね。君は人間か、どうしてこんなところ。お前もしかして諸星いったんか。ヒュー、やっと会えたぜ。畜生、探し回ったんだぜ、あちこちさ。このケンタ何歳なんでしょうね。あ、そうだ。君はいつからこの街にいたんだ。どうして僕が人間だと分かった。おいらさ、森で遊んでたんだよな。そんでさ、どんどん歩いてったら、また街に着いたんだよ。あれ、おかしいな、と思ってたら、街の中にさ、いないんだよな、じいちゃんが。他の人に聞いても無視やがんの。みんな知ってる人なの、変だよな。それからしばらくして、お前を見かけたんだ。初めて見る顔だから、こいつは何も知らないなって思って後をつけたんだ。ホテルで名前を聞いて、さて、出かけようかなって思ったら、警報が鳴り、人々がロボットになって襲ってきだした。そう、そうなんだよ。怖かったぜ。あの時はよ、オイラ死にかけたんだぜ。この街は、サイト市の偽物。巧妙にすり替えるつもりだったんだろう。しかし恐ろしい話だ。この街だけはなんとか破壊しなければ。へっへっへ。そんならいい方法があるぜ。爆弾がさ、ごっそりあんだ。何？どこにそんな爆弾が？市役所のビルだよ。4階の研究室のロッカーの中、そこにダイナマイトの山、ドカーンと。なるほど。市長がいたビルの4階ですね。よく調べてみたよ。すぐ見つかるさ。じゃあ、オイラはここで待ってっから行ってこいよ。ということで、散々街を徘徊したんですが、市長のいたあのビルまで戻りましょう。では、4階に戻ってきました。ちなみにですね、必殺技新しく、アイスラッカー覚えてます。かなり強力なんですけども、その分、エネルギーを消耗するテクニカルポイントですね。これがむちゃくちゃ、持ってかれるので、まあ、ここはね、温存して、ボス戦なんかに、備えていきたいと思います。で、ここに、ケンタの話では、ダイナマイトが、まあ、隠されているということだったので、まあ、ここで、そのダイナマイトを入手していきたいと思います。なるほど。奥が隠し扉になっている。ダイナマイトの山だ。うまい具合に。目覚まし時計があるな。これを使って次元装置を組み立てて、よし、あとはケンタを連れてこの街から脱出だということですね。じゃあ、脱出しまーす。ケンタのいたホテルに戻るのかな？ケンタのところに戻ってきたんですが、ケンタがいなくなってるなぁ。ちょっとケンタがどこにいるか捜索しましょう。このホテルにさっきまでいて、4つの部屋、どこかにいると思うんですけど、いませんね。ちょっとケンタ捜索します。いましたね。ここにいました。バッチリ終わったんだな。ご苦労ご苦労。褒美にこれやるよ。なんだい？おう、ウルトラセブンのワッペンじゃないか。いいのか？こんな宝物を。いいからいいから。ほら、つけてやるよ。あ、参ったな。さあ、早いこと逃げ出そうぜ。しっかり俺を守ってくれよ。ダン！これで街を脱出ですね。ウルトラマンはですね、僕の思い出は、まあ、小学生の頃とか風邪ひくとですね、まあ、一日、ベッドで横になってると思うんですけど、その時にですね、母親が、まあ、暇をしている僕のためにですね、ウルトラマンのビデオを、まあ、取りためておいてくれたやつを見せてくれるっていうのが、
まあ、ウルトラマンシリーズの一番の僕の思い出ですね。では、脱出をね、語っていきたいと思います。街を脱出してきました。これでダイナマイトが爆発しましたね。これじゃあいつら跡形も残んねえじゃねえのか。サイト氏は本来光の国で第4都市の名を受けるはずだった。しかし4という数は質で結局第5都市で呼ばれている。あの街こそ存在してはならない第4都市。ロボット長官、第4都市の悪魔。そうですね。おいらこの森をまっすぐ歩いてきたんだよ。だから多分こっちだよ。いやーって言っちゃいましたね。こちら、バーッ。これついていけば、本物の在都市にたどり着けるかな？ちょっと見失ったな。じゃあちょっとここから、ケンタをまた探索していきます。はい。これが本物の在都市ですかね。到着しました。探索をしていきたいと思います。お前さん、そのワーペンをどこで見つけなさった？ああ、もらったんですよ、子供に。ちょっとかっこ悪いですよね。外します。子供じゃと、どんな子供じゃった？生意気で、髪がボサボサで、とても綺麗な目の少年です。この在都市にいる、ケンタという名の子供ですよ。わしの孫じゃ。孫のケンタに間違いない。ああ、あなたがおじいさんを探してるんだって言ってましたよ。森で見失ってしまったんですが、今、ケンタ君はどこに？ケンタは3年前に死に寄った。森で遊んでおるうちに、道に迷ってそのまま帰ってこないんだ。何だったんだ、さっきのは。わしが見つけたときは木の幹に寄り添い眠るように死んでおった。ケントは今も森をさえ迷っておったんじゃ。僕を町で案内してくれたんです。あの子は彼がロボットに襲われなかったのはそういうわけだったのか。やっと見つけた町が第4都市だったなんて。そのワーペンわしにくれんかの？いやもちろんこれ畳ですからね。返しましょう。ケントはきっとこれを取りに来る。あの日からさまよい続けた森をやっと抜け出せるんじゃ。いやー僕もちょっと子供が生まれたばかりなんで、こういう話は、なんか、じんと来ちゃいますね。では、探索を続けまーす。まずは、この市の、まあ、長官っていうんですかね。ロボットだった人がどんな実際の人物なのか、ちょっと確認してみましょうか。まあ、会えるのかどうかもわからないですが、庁舎にやってきて、ロボット長官ではない人がいるはずですよね。見た目は全く同じです。おや、あなたはゼウスのモロロ帽子いたんです。今すぐシャオヤン氏へのルートをつなげてください。残念ながらそれは無理です。で同じ流れですね。そうだよね、前と似たようなパターン。それはなぜです？話せば長くなるのですが、その前にプラリス君コーヒーを2つ。まさかまさか。かしこまりました。同じ流れだな。どうもおっしゃることがよくわかりません。あなたがこのサイトへ来られたのは何が目的なのですか？第4都市の調査とその撲滅が僕の使命です。流れを変えてます。第4都市、聞いたことのない名前ですな。おそらくそうだと思います。第4都市とは核の都市。存在してはならないロボットが人間を支配する恐ろしい街なのです。なるほど。そのロボットが支配するという第4都市はこのサイト市であると、こうおっしゃりたいんですね。いえ、第4都市はすでに消滅。この在都市から森を抜けしばらく歩いたところに工事が来ました。いただきます。嫌な雰囲気だ。同じ流れですよね。ではあなたは役目を果たしこれから本部へ帰るところなんですね。そうです。それにはどうしてもルート、率直に申し上げて今ルートは混乱している。ですから無理にしようとすればどこへ行くか。でも、クラリス。どうも、調子が悪い。おお、いや、やめろ。ん、どうしました？ただの水ですが。失礼、何でもありません。寿命が縮まったな。1万年ほど。まあ、ルート復旧にはそれほど長くはかかりませんよ。それまでは、待つしかありませんな。わ、わかりました。ちょっと街を徘徊してイベントが起きるのを待ちますか。イサム、僕メフィラス星人に会ったよ。何？メフィラス星人か。東の森にメフィラス星人の基地がある。君はどうやって逃げ出したんだ？あのね、サイトの街をくれないかって聞かれたんだけど、やだって言ったら返してくれたよ。そんなにあっさりと。一体何が奴の目的は何なんだ？
ちょっとじゃあそのメフィラステージのところに行きましょう。装備は整えてあります。なんか変な入り口があります。入っていきましょう。なんかダンジョンの音がします。探索していきます。このダンパートはですね、全体攻撃用がないので、ちょっとめんどくさいはめんどくさいんですよね。さらにここでおそらくメフィラステージとの戦闘があると思うんで、テクニカルポイントもある程度温存していきたいっていうのがあって、まあ、ちょっと時間がかかってもですね、ここは、テクニカルポイント、技を使わずに進めていきたいと思います。なんか、人がいますね。ちょっと宝箱気になりますけど、先に話しかけます。やはりメフィラステージ。ウルトラセブン、お前が来るのは分かっていた。思ったより遅くの到着だったが、貴様がメフィラステージか。この姿か、これは、便宜上のもの。それより、よく聞くがいい、セブン。まもなくこのサイト社消滅する。大臣によってな。なんだろう、貴様が仕掛けたのか。そうではない。大自然の力。だが私の科学力をもってすれば、地震のエネルギーを消してしまうことも可能。そこで取引を考えた。イサム君のこの町の代表として、彼がただ一言、サイトを明け渡すといえばこの町を救うと約束した。子供の重心の心を利用するつもりか。私は平和的に物事を解決したいだけ。それとも君がこの町を救ってみせるかも。く、いいだろう。僕はこの町を救う。貴様の思い通りにはさせん。面白い。地震の震源地はこの森を見に行ったところにある小熊山だ。君のお手並み拝見するとしよう。南の小熊山か。ちょっとじゃあ、小熊山に向かってみましょう。これが小熊山ですかね。どうやらこの地震は火山の爆発によるものらしい。そうすればこの火山のマグマのエネルギーをどこかに逃がしてやればいいわけだ。いやー、そんな地震のパワーを逃がすなんて、そう簡単にできることじゃなさそうですけど、なんか小屋がある。小屋にちょっと入ってみましょう。なんか誰かいるのかと思ったら誰もいないなぁ。ちょっと周りを探索してみましょうか。火山の噴火まであまり時間はなさそうだな。そうだね。と言って、なんかこの中に進める感じもしないし、困りましたね。なんかどっか抜け穴とかあるのか。何？じいさんがいる。さっきまでいなかったじいさんが。わしの宝を盗みに来たのか。いえ、そういうわけでは。おじいさんこそこんなところで何をしているんですよ。見てわからんか。宝掘りじゃ。ところでお前さん、ダイナマイト持っとらんかね。ダンマイン、ダイナマイトが切れてしまって困っとるんじゃ。ダイナマイトはね、ありますよ。サイト市に戻りましょう。サイト市に、山のようにある。ダイナマイトがあったので、ちょっとサイト市に取りに行きます。では、4階のロッカーに入っていた、はずのダイナマイト取りに来ます。ただね、あれは第4都市、偽の第4都市だったと思うんですけど、偽サイト市と違ってあまり爆薬は置いてない。ダイナマイトもこの1本だけだ。黙って持っていくのは気が引けるが、事情が事情だ。いや、ロッカーにダイナマイトが置いてあるっていうのがすごいな。では、あのじいさんのところに戻りましょう。少し古いゲームというのもあってですね、エンカウントがめちゃくちゃ多いです。なので、動画をね、お届けしている一本の長さとしてはあまり長くないと思うんですけど、プレイ時間は相当長くなってるので、では、おじいさんのいた小屋に戻ってきたので、ダイナマイトを渡します。ダイナマイトじゃ、こいつさえあれば音からザクザクじゃ、ゾイ、あんたも来なさい。ダイナマイトのレジャー、ちょっとは分けてやるぞい。ということですね。なんか、隠し扉みたいな、地下へ通ずる階段がある。しかもエンカウントの音だ。じゃあちょっと、先へ進んでいきましょう。さあ、行くぞい。これは、炭鉱か何かの跡だな。ダイナマイトを、ここで起爆させるんだな。バンバンバンバーン。宝じゃーい。じいさんは宝に目が夢中ですね。
なんじゃと、わしの計算ではこの先は金脈のはずじゃ。ここは海。すると、どうやら反対に穴を掘ってきたようじゃ。しょんぼりしてきたね。どうなっちゃうんだろうね。地震を止めるっていう本来目的は達成できなそうですけど。ちょっと他に、じいさんがまだいるな。わしはまだ諦めんぞ。もう一度反対に掘ってやる。おじいさん、それは無茶です。反対側は火山だ。マグルマが流れてきます。それにもうダイナマイトは残ってないでしょう。そうじゃった。おじいさんはしばらく小屋で休んでいてください。そうするかも。この洞窟は海に繋がっている。やはりこれを使えるな。あのおじいさんには悪いけど、この洞窟を使ってマグマを逃がそう。さっきの石炭の粉を使えばうまくいきそうだ。石炭の粉がね、なんかここにあったんですよ。さて、マグマを逃がす方法は見つかったが、なんとかしてあのおじいさんをここから避難させないといけない。そうだね。巻き添え食らっちゃいますので。あとはあのおじいさんを避難させるだけ。じゃあちょっとじいさんのところに戻りましょう。おじいさん、避難してください。もうすぐこの洞窟にマグマが流れてきます。なんじゃと、わしのお宝が、そんなものは後にしてください。さあ、早く待ちへ。いやじゃあ、わしの宝、しょうがないな、おじいさん。ガンダム大陸のシャングリーラ市にでも行ってみたらどうです。あそこには莫大な埋蔵金が眠ってるって噂です。埋蔵金じゃと、それは確かなんじゃな。こうしちゃいられない。すぐにシャングリーラへ行くぞい。ふう、これでよし、あとは。いやー、じいさん何の荷物も持たずに、シャングリラに向かっていきましたね。よし、空気中の粒子の濃度はこんなものだ。あとは火をつけて、ね、これでじゃあ地震を回避できたのか。様子を見に行ってみましょう。あ、マグマがなくなってる。大丈夫そうだ。海の方に流れていったな、ということですね。じゃあ街に戻りましょう。そうか、町に戻る前にメグラス星人のところにまた報告しに行くんだな。ここまた適当なエンカウントありますね。まあ、メグラス星人がまだあそこにいるのかどうかちょっとわからないですけど、まあ、向かっていきます。メグラス星人まだいますね。アイテムで回復してから戦いに挑みたいと思います。見事だ、ウルトラセブン。ここで君の活躍は見させてもらった。だが残念ながら一つ見落としていたようだ。このままではやはりサイトは滅亡。なんだと、どういうことだ。あのマグマの下にはバートンが眠っている。奴が目覚めた今、サイトの命運も偶然の気持ち。そうはさせん。この僕がバートンを倒してみせる。これ以上君に邪魔をされては私の計画は丸つぶれ。申し訳ないが、君はここでおとなしくしていてもらおう。そうはいかん。戦闘になりましたね。ボス戦です。メグラスステージ、まあ、全力で行く。ちょっとその前に回復しながらのチェーンビームで削っていきましょう。これが一番体力温存できるかな。敵の攻撃力をチェーンビームで回復していけば、回復してきたな、敵も。どうしようかな。アイスラッガーせっかくだから、ちょっと使って、一気に削りましょうか。6000ぐらいに入ると思うんですね、アイスラッガーで。7000入るわ。すげえ。ここまで来たらもう一発アイスラッガー打ちたい。回復量も多いですね。メグラスステージも。で、ここまで来たら、もう力で押し込むか。もうアイスラッガーは打てませんけどね。え、倒しましたね。アイスラッガーやっぱり強いわ。アイスラッガー覚えたことでなんとか倒せたかな。さすがはセブン。私一人では叶うべくもない。だが私にはまだ切り札のバードンがいる。諦めんぞ。逃げ出しましたね。あのマグマの奥にバードンが眠ってるっていうことだったので、またちょっと小熊山に戻りましょう。で、リライブテクニカルカプセル、実は今のメフラス星人戦で1本使ってしまったので、できればここは、自然回復させながらバードン戦に挑みたいと思うので、テクニカルカプセルは温存します。では、小熊山に入っていきましょう。さっきまでこんな入り口なかったですけどね。あ、またエンカウントするな。
敵は変わってる。バードンがいる。そうか、これがバードンか。ちょっとセーブしてこなかったし、回復してなくて心配だけど、いきなりアイスラッカーで仕留めにかかる。8000。強い。バードンを倒したけど、これでいいのかな？なんか何も変わらないぞ。で、バードンが現れるのか。これバードンというのは無限戦闘だな。ちょっと警戒しながら戦っていきましょうか。まあ、そこそこ強いな。なんか卵らしきものが見えたな。バードンとはですね、結構戦ってるんですけど、なんか、まあ確かに強いんですが、ネギラス星人が言ってたような脅威は感じない相手ですね。なんで、あの卵を何か調べるとイベントが発生するんじゃないかと思われます。相変わらず、エンカウントがむちゃくちゃ多いので、すごくこの、小熊山の探索に時間がかかってしまったんですが、その分レベルもアップしたという感じですね。戦闘になる可能性あるので、回復はしまーす。で、ちょっと調べてみましょう。これが最後の1話だな。現れた。あ、強化バードンか。ちょっと今までのバードンとは違うな。アイスラッカーまず行きましょう。6000。その後一旦チェーンビームで回復しとこうかな。テイクして。倒したのかな？なんだこいつは全く戦おうとしない。ピーピー。まさか、インプリティング。僕のことを親と間違えているのか。ピーピー。誰か来る。ネフラス星人だ。一足遅かったか。どうやらそれが最後の一番のようだな。こうなっては仕方がない。サイト氏は潔く諦めよう。なんだと、ミフィラス。貴様、正気か。今回の作戦が失敗しては、貴様もわしも永久に浮かび上がれんのだぞ。大体貴様は、やり方が手ぬるいと言いたいのか。しかしそれは、アポロン陛下も認めてくださっている。私には私のやり方があるのだ。く、貴様など、手を貸したのはわしの間違いだったわ。もうよい。わしはガンダム大陸へ行く。貴様、ヤプールとでも組んでおれ。ウィン。親愛に博士、あなたは焦りすぎなのだ。そう、まるでアポロン陛下のよう。もういいぞ。隠れてなくとも、出てきたらどうだね。ウルトラセブン。気づいていたのか。心配するな。もう私は君と戦うつもりはない。ここまで見事にやられたのだ。お前もネオアクシスの一員だったのだ。正式な一員ではない。単なるパートナーに過ぎぬ。死神博士とは違う。そんなことよりそのバード、君に懐いてしまったようだな。ああ。刷り込みというあれだよ。卵から帰って最初に見たものを親だと思ってしまう。どうだろう、そのバードを私に預けてもらえないか。私はもう戦いから身を引きたい。そいつともここで静かに過ごしたいのだ。嘘くさいなぁ。信用できないようだな。だが私は約束は守る。私の誇りにかけて誓う。二度と君たちと刃を交えたりはしない。わかった、信じよう。こいつのことは頼むぞ。あ、ありがとう。そうだ、ルートを妨害していた電波は止めておいて。これでこんな時からも自由に出られるということですね。友がこれでダカールに戻れそうだということですね。これでウルトラセブンパートは終わりかな。そうですね。アムロのパートになりましたね。ここは。確かアーバー級でギリアムが現れて、ゲシュペンスとか。柔道。こら、そんなところで何してんだ。これ柔道か。え、君は？あんた寝ぼけてんのか？勝手にそんなところに登っといて。何言ってんだ？頭大丈夫か？いや、すまない。僕はゼウスのメンバーなんだ。アーバーワフィーでトラブルがあって。アーバーワフィー、もしかしてジオンのアーバーワフィーのことか。バンダクタなこと言うなよ。ここからアーバーワフィーまでたっぷり6000キロはある。そうか、どうやらあれはワープ装置のようなものだったらしいわ。なんだかわからぬけどさ。あんた疲れてんだろ。うちで休んできなよ。俺、自動アーシャ。ありがとう。僕はアムロ。アムロレイだ。アムロだって、あのガンダムのパイロットのアムロさんかい？こいつはいいや。一度会ってみたかったんだ。来なよ。ここさ、狭い家だけど入ってくれ。というところで、アムロパートに入りました。ではね、今回はここまでにさせていただいて、アムロパートから次回続きをプレイしていきたいというふうに思います。